どこですか？この上だと思います。あ、この上。これですね。あー、渋い。歩くと書いてありますね。一歩か。一歩一歩。この通りは恵比寿でもわりかしおしゃれで美味しいお店がたくさんある有名な通りです。こんな感じですね。ありますね。はい、仕事帰りの2人です。新入社員と先輩ですね。はい、では階段登ります。さあ、まどかさんの旦那さんはどれでしょうか。こんにちは。あ、令和した聖子ですけど。ちょっと今日兄が休みなんですが、そうなんですね。おー、ご兄弟で。あ、そうなんですね。メニューなんですけど、梅酒だけでこんなに種類ありますよ。さすがまどかさんの店です。酒好き。いや、このほぼ塩焼きマジうまい。何あ、私もとろ。これ彼の煮付けね。それ唐揚げ。これお通し。はい、まゆみさんでーす。ダンベイか。待って。モードがあるんです。モードがある。みおさん。元気で。ありがとう。元気で。ありがとう。ありがとうございました。たつくん電車あるの？僕は大丈夫です。大丈夫？はい。ダメかもしれないです。どうぞ。